はい、それではですね、時間になりましたので、始めていきたいと思います。ごめんなさい、すっかり声がこんなになってしまってですね、まあ、プラスで熱が多分39度ぐらい今出てるので、むしろテンション高めっていうね、そういう感じになってますけど、すいません、ちょっとその状態で今5時間ぐらい授業してたので、完全に声がこんな感じになってますから、若干聞き取りづらいかもしれませんけれど、まあ、1時間か、1時間半ぐらいかな、のところをお話をしていきたいと思います。到達度確認模試第1回ということになりました。最初ですね、記述のところから、見ていきたいと思いますので、問題44番ですか、そちらからということになりますね。はい、先ほど何ですか、条文をそのまま書かせるからひどいとかなんとかってなんか言ってましたけどね、それが記述だっていう、そういう話になるので、まあ書かせること自体はそんなに珍しいことではないんですけど、ただ事件訴訟法30条なんでね、なかなかどんな条文だったかなっていうのが思い出せなかったっていう人は、まあ、これは決して少なくはないだろうと思います。ただ思い出せなくても引っ張り出すことはできる問題なので、条文そのまんまじゃなくてもある程度それに近い文言を引っ張り出すことはできなくはないです。だからそのあたり を見ておきたいなということなんですね。設問自体はまあまあ見ていただければ有名な判例です。呉市の中学校の体育館を教育研究集会で使いたいというふうに言って、校長先生からは最初口頭で OK が出たんですが、結果的に、教育委員会の方から正式に断られた。どうやらこの職員団体と教育委員会は別件で揉めてた、だからそんなところには使わせたくないっていうことで断ってきたっていう、そういう事案です。でまさかそれを正面から言うわけにいかないので、そこで編み出した理由というのが、前回やった時には右翼団体が来て、で凱旋活動をやったから、学校の生徒たちに今回また同じことをやられれば、そういうものを見た中学生がショックを受けるじゃないかっていうことから無理だというふうに断ってきたんですが、実際実施する日が土曜日で、で当時土曜日は週休2日の、まあ、ゆとり教育の真っ最中ですので週休2日だったんですよ。だから学校は土日はやってないっていうところなのに、なんでそこに右翼の凱旋者が来て凱旋活動をやって、多くの生徒がそれを見て心を痛めるというふうに考えたのかな。これが答えのところのですね、1,2,3,4,5 行目ぐらいですか。行政事件訴訟法30条の規定する場合にあたるのは、その判断が裁量権の行使としてされたことを前提とした上で、判断要素の選択や判断過程に合理性が欠くところがないかを検討、その判断が重要な事実の基礎を欠くか、または社会通念に照らし著しく妥当性を欠く、この社会通念に照らし著しく妥当性を欠くってところで、例えばこういう話が問題になったものですね。多事考慮であるとか、考慮不尽など、こういうのを判断過程審査って言いますね。で、こういうことをやって最終的に何を認定したいのか、この括弧の中に書いてあるもので、行政庁の裁量処分についてはほにゃららと規定していますと書いてあるでしょ。
ということは、何かあることを認定してあることをしたいはずなんです。これ行政事件訴訟法ですね。30条っていうのはちょうど事情判決とかの31条の1個手前ぐらいです。つまりこれ明らかに取り消し判決に関する話なんだろうなってことは気がついてもよかったかなと思います。まあ、条文番号というよりはこの行政事件訴訟法で行政裁量の話が出てくるときはそれによって違法だから取り消せるかどうかっていうことを最終的に問題にしてるはずなんです。つまり事件訴訟法の問題なんだからこの括弧の中に入ってくるものは取り消しができるかできないかってことについての一定の要件を聞いてるはずだ。行政裁量がある状態だったら取り消しができるってことを聞いてるはずだっていうところまでは推測ができてもいいのかなということにはなるんですね。さらにこの判断過程審査をした上でだから違法だっていうようなものが出てくるのであればこれ違法なんだから取り消しの対象だというものになるはずだ。さらにはこの判断過程審査などをやって行政裁量について何どういう状態だから違法だと言ってるのか、裁量権の逸脱や乱用があるから違法だって言ってんでしょってことはここまではやはり論理として追いかけられるようにしておいてほしいなというのがありますね。で最終的に取り消しなんだからどこがやるんですか。もちろん行政事件訴訟法なんだからこれは裁判所がやるよね。行政事件訴訟法30条は条文の知識問題としてはあんまりそんなにメジャーなものではないですね。だからそれほど一生懸命見てる条文ではないことは確かだと思います。ただ前後関係から行政裁量の話だってことは分かります。行政裁量っていうのは裁量権の逸脱乱用があるから違法だそういう言い方になるってところは気がつかないといけないです。逸脱乱用になるから違法なんだってことを言って違法ならどうするのか、違法だったらその判断を取り消すって話になっていくはずだ。取り消すのはどこがやるのか、裁判所がやるんだ。以上それらを並べてごらんっていうのがこの問題だってことになります。全部が思い出せなくてもいいけれど今の時期の勉強のレベルからしたらまず一通り勉強してるならこの2つね、裁量権の逸脱乱用があったのではないか。もちろん条文通りだったら解説の方に書いてあるように範囲を超えまたは乱用があったって話になるんですけれどそこまで書ける必要はないです。別にそこまで完璧に書けなくてもいいです。ただ逸脱乱用があったってことは分かってほしいというかそこはきちんと再現できているようになっているとよかったかな。あとは取り消すことができるよねっていう最終的な決着点ですね。着地点がきちんと思い出せるその両方です。この2つが思い出せないっていうことはおそらく行政裁量に関する論点の勉強がきちんとまだできてないっていうそういう話になるんだと思います。だから行政裁量のところは一体何をやってるのかってことがいっぱい判例が出てくるんでその判例の知識を追いかける前にまず行政裁量については一体何が問題になっててどういう場合に違法になって違法になったらどういうふうに裁判所は判断をするのかっていうその判断フレームそのものがちゃんと頭に入ってるかどうかここがまず大事ってことになりますね。だから判断過程審査とあとは実態的審査って2つに分かれるというような言い方をよくしていきます。だから結論がおかしいかトルコハワイ事件みたいにね行政権の乱用じゃないかっていうような形で結論がおかしいのかそれとも結論はおかしくないけど判断プロセスがちょっとおかしな話になってるんじゃないかということなのかどっちなのかっていうことをしっかりまず事例から見て読み取れるようになることも大事だし
その2つを検討しながら最終的にはここに持ってくるんだ、裁量権の逸脱乱用で違法だから取り消しができるって話になるんだよってことを分かるようにしておいてくれるといいかな。その上で行政事件訴訟法30条っていうのは一度見てみてください。この条文の文言を丸ごと覚えるなんてことはする必要はないです。そんなことはしなくていいです。やる意味がないから。だけどこの今の理屈でこう引っ張り出せるような状態っていうのは、これから少しずつ慣れていっていただければいいので、できるようになってるといいかな。一度二度受けたことがある人はもう今の段階でしっかり追いかけられるようになっててほしいです。今回初めて受けてる人ね、今年の行政書士試験が初めてだっていう人は、これからの課題として追いかけられるようになってるといいよねっていう、そういう話があるんだと思っていただければいいと思います。はい、まずは44番ね。だからなんとか引っかかるところを書いて、そうだね、10点ぐらいは取れるといいかなっていうのが、もうちょっとお手上げになっちゃった人もね、そのぐらいは取れるようになってるといいですね。はい、45番はこれも 100% 条文問題なんで、こちらはあんまり説明する云々ではないです。もう知ってるか知らないかってそこだけでしょ。やはり指図による占有移転って言葉がちゃんと出てきたかどうかですね。これが違う言葉になっちゃったりとかしているとちょっとまずいかなということになりますかね。今回は A は B の所有するカメラを、B から買い受けました。でその前に B は公を C に帰宅してました。で民法184条の規定によれば、公を C に占有させたまま B から A へ引き渡すことができますということを言ってるんですね。動産で引き渡しでしょ。ということであれば、現実の引き渡しか簡易の引き渡しか占有改定か指図による占有移転かっていうのが頭の中にリストとしてパーッと出てくるようにしとかないといけないです。その中で、はっきり言って3人出てくるのは指図による占有移転の場合だけだってことになりますので、そして指図による占有移転の時は誰が承諾するかが大事ですよね。だ承諾するのがこの預かってる C なのか譲り受けた A なのかってところが、指図による占有移転の、これは2002年の本試験の問題でも択一で出ている大事なポイントです。それから他の資格試験なんかでも、この指図による占有移転の問題って言ったら、要は誰が承諾するのか、占有代理人が承諾するのか、譲り受け人が承諾するのかってところがやっぱり試験で問われる。ね、だからそのことをきちんと書けたかどうか。今回の場合譲り受けてるのは A さんなんだから、A が承諾するってことがしっかりと回答の中に書けているかどうかがとても大事です。C に対して、A のために占有してくれっていうところについては、表現がある程度何かね、条文と違う形になっててもいいかとは思いますけれど、今の段階では名称とそれから最大のポイントがそこだっていうことはしっかり分かるようになってないといけないかな。でこちらは184条、しっかり条文は見ておいてください。で、今回自分が書けなかった部分をちょっと空欄にするなりして、条文として穴埋めができるような状態は作っておいた方がいいと思います。それから問題46番。書けた？問題46番で、問題45よりは46の方が、記述の問題としては楽だと思います。ここまで勉強してるかどうかにもよるけれど、書く内容としては楽だったんじゃないかなというようなところがありますね。公建物の塀が倒れて通行人が怪我をした。民法の規定によれば、公建物を賃借して居住していた者は、これが公建物の設置または保存の瑕疵によって生じた損害であると認められても、一定の場合には通行人に対する損害賠償責任を免れる。また、本件賃借人が責任を免れる場合には、本件賃借人以外の者が無過失責任を負う。で本件賃借人が責任を免れるのはどんな場合で、その場合に誰が責任を負うのかって書いてあるでしょ。まず賃借人が責任を免れた時に誰が責任を負うのか
なおかつそれが無過失責任になるのは誰なのか、これは分からないとダメですね。工作物責任のポイントはそこだから、まずは賃借人など占有者が責任を取るけれど、一定のことを証明したら所有者に責任が渡る、所有者が無過失責任を負うというのは、これは分かってないといけない知識ですね。ですから後半の方のその場合に誰が損害賠償責任を負うのかは、その建物の所有者が損害賠償責任を負うっていうのは、これは絶対かけてないといけない、そういう部分になると思います。あとはその賃借人が何を証明したという場合なのか、どんな場合なのかっていうところは、これがちゃんとかけてるかどうかが717条っていう条文をしっかり見てるかどうかってところの差で現れるものかとは思いますので、これは知らなかったらどうにもなんないわね。ですからかけてなかった人に関しては、やはり不法行為責任はものすごくよく試験に出るところですから、で中でもこの特殊的不法行為って言われるところは、要は未成年者の監督者責任とか使用者責任、工作物責任など、使用者責任、工作物責任、あと動物の占有者の責任などは去年択一で出ちゃってるので、そうすると記述の方のことを考えて各条文をきちんと見ておくっていうのは、これからの記述対策としてはとても大事になってくると思いますので、いいきっかけになりますから、717条をね、その損害の発生を防止するのに必要な注意をした時っていう、この話はしっかり分かるようになっててください。今回かけたかけないはもうどちらでもいいですから、だから次回ね、までには、本試験までにはしっかりかけるようにっていう、そういう話になるのかなというところでしょうね。はい、3つ出てますので、おそらく試験の中では、この問題だと25分から30分ぐらいでなんとか回答が3問出ている、出揃うといいかなっていう、大体の制限時間は記述に関してはそのぐらいだと思ってください。さて、実際それ以外のところなんかはね、基本的には収録してる先生が解説講義も入れてるかとは思いますけれど、法令科目についてと一般知識についていくつか問題に関わるテーマでね、これは知っといた方がいいんじゃないっていうのをここから先は指摘するという形にしましょうか。問題47番以下が一般知識でしょ。はい、問題47番ね、政治思想に関する問題ということなんですけれど、やはりここで試験対策上きちんと分かってなければいけないかなと思われるものといえば、これは社会契約説ね。これは思想家の名前と主な著書、そして3つね、この3つがきちんと出てくるようにということになりますか。今回は意図うがそれに関わるものなんですけれど、それをもうちょっと前面に出してくるような問題というのは、久しぶりに出てきてもいいかもしれません。2008年かなんかが最後なので、そろそろ出てきてもいいのかなっていうテーマの一つにはなると思います。意のルソーのところは、これはこれでいいんですが、キーワードとして解説の方にも書いてあるけれど、3行目の終わりで、一般意思って言われるような言葉、これはやはりルソーの思想を表現するときにとても重要なワードになってますね。みんなの利益になるようにみんなで考えた結果みたいな意味合いの言葉です。世の中の多数意見とかそういう意味ではなくて、その社会の中でみんなが利益を受けるためにどうしたらいいかを一生懸命考えて得られた結果っていうのを一般意思って言葉で表現してると思ってください。だから
ただ単に多数決で多数派になった意見が全て正しいと言ってるわけではない。あと直接民主制ね、だ結局一般意思はみんなで考えてみんなの利益になる方向で結論を出すって話だから、だから直接民主制が望ましいんだってことを言ったのが、これが、ルソーという人の一つの特色です。まあ、今回この問題の中に出てきてないようなキーワードを挙げるんだとすればそれです。それからウのところは、これはホッブスですね、ホッブスの思想ということになりますか、リバイアさんであるとか、それからその中で、自然状態がね、万人の万人に対する闘争なんて言ったりしますけれど、まあ自然のままでいたら人々は喧嘩になっちゃうから、自分を守る権利を絶対権力の方に譲与するんだっていうのがホッブスの社会契約っていうものだったんですね。あとロックのところは、ロックのところで言えば主な著書というのは解説に書いてありますね、4行目かな、市民政府理論と言われるもので、やはり大きな特色は抵抗権、抵抗権ですね、抵抗権というものを正当化したというのが、これがロックの思想の特色だということも知っておいていただくといいのかな。まあいろんな他のなんか思想家の名前もいろいろ入ってますけれど、まずは社会契約説の3人と、実際本試験ではあとはモンテスキュー、モンテスキューと、それからエドワード・コークと言われるね、法の支配について述べたエドワード・コークと言われる人物などが実際本試験では問われています。ですから、まあ、そのあたりの人たちのことをこれからきちんと学んでおいていただくといいかなということになるのかな。はい、それから、まあ、問題48番はこれはまあまあね、確認しておけばいいだろうというようなものですし、それから問題49番住民投票についても、今回の問題で問われている内容に関しては一通り目を通しておいていただくといいかな。特に選択肢1番で常設型と個別型があるっていうのは、これはぜひね覚えておくべき知識になるかなと思います。で、個別型が一般的ですね。案件ごとに住民投票のルールを条例で決める、案件ごとに決めるから、おそらく最初は市民団体の要望でそういう条例を作ってくれって話から始まる。で、そういう条例を作ってくれって話をするのは、これは地方自治法で勉強しますけど、直接請求っていう話から始まってくるはずだということも知っててください。個別型の場合で、選択肢1番の1行目で住民の直接請求と言ってるのは、ちょっと去年の試験出てるけれど、条例の制定開廃請求のことね。条例の制定開廃請求、はい、署名がどのくらいなのか、どこに出して最終的にどこが決めるのか、これちゃんと思い出せるようにしとかなきゃいけない。で、もちろんそれ以外に事務監査請求があったりとか、議会の解散、議員の解職、長の解職、役員の解職なんていうものが出てくるでしょ。やっぱりこの一般知識のところはなんだかんだ言いながら地方自治法とか憲法の知識との密接に関連するものが出てきますので、やはり選択肢1番の直接請求って言葉を見た段階で、ぜひ復習の際には地方自治法の直接請求をちゃんと見とく。ことで自治法で一問取れるような状態をぜひ作っておいてください。まあ言うことはそのぐらい。はい、それから問題50番ね、インフレとデフレというものが挙げられてます。3番のねところで、物価が年に数百倍または数千倍に上昇するインフレ、まあこれはハイパーインフレってやつですね。ハイパーインフレと言われるものなんだけれど、インフレのスピードで3つあるっていうのは、ちゃんと思い出せるようにしときましょうね。物価の上昇のスピードによって3つの分類があります。一番極端なのがハイパーインフレ。これはもう経済崩壊ってことになるので、これが起きちゃったら大変だっていうのがハイパーインフレです。で、次がギャロッピングインフレといって、こちらは馬が駆け上るように上がっていくって、そういうイメージです。ギャロップっていうでしょ。
馬がパッカポッコ走っていくようなイメージだから、少し物価上昇率は年5、6%ぐらいでぐーっと上がっていく、もうちょっとかもしれませんというような、ギャロッピングインフレで、一番いいのが年率2%ぐらいで上がっていくっていうのが、これがクリーピングインフレって言います。クリーピングインフレ、クリーピングっていうのは忍び寄るって意味ですね。忍び寄るインフレ、これが一番望ましいってことになります。年率2%ぐらいのインフレ状態を政策で人為的に作り出せば景気が良くなるんだっていう考え方を、これをリフレ政策って言うんです。リフレ政策と言います。年率2%ぐらいで物価を上げていくっていうのを、これを日本銀行などの様々な金融政策などを使いながら人為的に作り出して、で、年率2%ぐらいでずっと物価が上がっていけば、景気の好循環をもたらすことができるんじゃないかって考えているような人たちが唱えてる政策をリフレ政策っていうふうに言ってくんですね。リフレーションなんていう言い方をします。以前本試験出たことあるね。リフレ政策っていう言葉出たことありますので、意味は分かってください。基本的に今のいわゆるアベノミクスって言われるのは、あれはリフレ政策を支持している人たちが強力に推進しようとしたっていう政策の、話になるということだったりはするんです。まあ、物価の2%の上昇は実質ちょっと諦めた感がね、最近出てきて、2019年ぐらいで達成できればいいと思うよみたいな感じのことを日銀の総裁が言い出したので、2年後みたいな話になってますから、だから若干ちょっとやっぱり厳しいっていうのが実情としてはあるんでしょうけれど、やりたいところはリフレ政策っていう言い方になるので、そこでいくと51番なんですよ。日銀です。経済のところでぜひしっかり見といてほしいのが問題51番の日銀ですね。まず日銀の場合は、勉強する内容はそんなにたくさんあるわけじゃない。あんまり細かい政策までごちゃごちゃ聞いてくるとは思えないので、まずは役割と、役割3つあったよね。役割3つありましたね。政府の銀行であるとか、銀行の銀行であるとか、派遣銀行であるとかっていうような、この役割3つね、これはしっかりと分かっておかなければいけないかなというものになると思ってください。まず政府のお金は日銀で管理しているってことになってますよね。地方公共団体のお金は日銀はタッチしてません。都道府県のお金は1個銀行を指定して、そこで管理してもらわなければいけません。市町村のお金はというと、自前で管理してもいいし、銀行に管理させても構いません。町とか村だと自分で管理してるところも多いです。要は町役場の奥の部屋に金庫があって、そこに町のお金が入ってるっていうのはよくあるパターンだったりはします。全くどこにも預けてません。だから国民健康保険とかのお金預かったら、そのまま金庫に入れてるっていう場合もそんなに珍しくはないです。で、政府の場合はあくまでも政府のお金は日銀が管理する。政府にお金を貸したりもするよね。それから銀行の銀行といって、日銀に口座を開けるのは、これは一般の銀行さんだけだということになります。当座預金口座というもので、銀行に口座を開くということになってるのね。当座預金口座にはお金が2種類入ってますね。当座預金口座に入れなきゃいけないお金というのは2タイプあります。どういうものがあるかっていうと、ちょっと省略しちゃうけど、丸等でね。準備預金と、あとはその他っていう。
で、準備預金は、これは利息はつきません。準備預金って何ですか？日銀のところに一般の銀行がお金を預けなければいけない。でその時に準備預金って言われるものが預けられることになります。これが何か、これちゃんと分かっててください。一般の銀行が私たちから預金を預かりますね。預かったらそのうちの一定割合をこの当座預金口座に入れとかなきゃいけない。だから銀行が預かったお金の一部が日銀の口座に入るのを、これを準備預金と言います。その銀行に何かあった時の保険みたいな、そういうイメージです。そしてその他のところが、今だったら日銀が銀行が買った国債をどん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 買って、どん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 買って、その代金をどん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 振り込んでるっていうのが、その他のところに積み上がっていくお金です。だからその他のところは自由に使っていいけど、準備預金はこれは使っちゃいけないのね。絶対入れとかなきゃいけないお金って、そういう話になります。ちなみに準備預金には利息はつかないです。その他のところで、これまでの積み上げ分と言われるようなものと、それから2つに分けて、でこれまでの積み上げ分についてではなく、ここのところね、これから先どんどん銀行が持っている国債なんかを買って日銀が代金振り込んだ時には、ここに -金利をかけるぞってことを言ってるんです。だから実際上これから積み上がる分だぞっていう言い方をしているので、選択肢4番のところがそれということになりますか。そっか、これ2017年ではなくてもっと前のところからだったかな。2016年の方がいいね。2016年の1月だね。2017ではないですね。2016年の1月からの積み上げ分についてがマイナス金利がかかるっていう、そういう話になるのかなというところなんです。ちなみにこれまでの積み上げ分は、実はこれは 0.1% 利息がついてます。これまでの積み上げ分のところは、当座預金口座って普通は利息がつかないんですが、これまで積み上げてきた200兆円ぐらいのお金には 0.1% の利息をつけてます。だから実は日銀に銀行が預けているお金の全部にマイナス金利が適用されるわけではないっていうのが、この選択肢4番のところで、そのぐらいは知っててもいいと思います。で合わせて準備預金っていうものがあるんだ。でこの準備預金の割合を変動させるような金利政策のことを、これを預金準備率操作って言ったりしますよね。実はこの役割のところにプラスして知っておいてほしいのが、はい、役割にプラスして知っておいてほしいのが、この金融政策っていう。はい、金融政策はどんなものがあるのか。金利政策と、それから預金準備率操作と、それから公開市場操作ですね。この3つがあるよねってこともぜひ知っててください。ちなみに準備預金の割合をコントロールするのがここ、めったに使いません、めったに使いませんがここです。
金利政策っていうのは日銀が一般の銀行に貸し出す金利をコントロールするというようなイメージの金融政策ですね。公開市場操作はこれは日銀が銀行の持っている資産を買い取ったり、逆には銀行に日銀が持っている資産を売りつけたりするっていうことでコントロールをする。金融政策でやりたいのは市場に流通している資金量のコントロールっていう、そういうようなものになりますね。市場に流通している資金量をコントロールするっていうことが金融政策の大きな目的です。世の中物が増えれば一個の価値は下がります。1個の価値が下がるってことは物の値段は上がることになります。要は必要以上に資金が世の中に出回れば100円の持ってる価値は下がります。下がってしまうということは同じものを今まで100円で買えたのに今後は200円出さないと買えないっていう状態になるのが100円の価値が下がったっていう話になります。その通貨の価値が下がれば下がるほどたくさんお金を用意しないと物が買えないのが、これがインフレっていう状態です。だからインフレっていう状態は景気がいい時に起きます。なぜかといえばマーケットにお金がたくさん出回ってる時にやはり起きやすいものだから、マーケットにお金がたくさん出回るのは景気がいい時でしょ。景気がいいから設備投資を盛んにやる、家計の財布の紐が緩むというようなことでお金がたくさん出回ります。たくさん出回るっていうことは1個の通貨の価値が下がります。100円なら100円の価値が下がります。結果同じものを買うのに300円400円出さないと買えなくなります。これがインフレって言われるものです。っていうことは景気がいい時は日銀が一般の銀行に貸し出す金利、これ基準貸付利率って言いますけど、もう基準貸付利率と公定歩合とは言わないですよ。公定歩合とは言いません。金利政策のところでの日銀が一般の銀行に貸し出す金利、これ上げると借りづらくなるじゃない。一般の銀行は金利が上がれば日銀からお金を借りづらくなるね。借りづらくなるってことはその融資の元手になるお金を日銀から引っ張ってこれないですから、市場に出回るお金の量というものを日銀としてある程度抑える方向に持っていくことができるはずです。だから金利政策についてはその金利を景気がいい時は上げることで一般の銀行が日銀からお金を借りづらくしているっていう、そういう状態を作ってるんだよね。でそれから景気が悪い時は逆に金利を下げて借りやすくしてあげて、で借りやすくすることで一般の銀行の手持ちの資金を増やしてあげる。でそれをたくさん融資に回してもらうようにする。だ現在は貸し出し金利はほとんどゼロなんですね。っていうことは日銀の認識はどうなってるか、といえば景気は悪いっていうその状態からあんまり変わってないっていう認識を持ってるんじゃないかなっていうふうに見ることはできると思います。はい、それから公開市場操作はこれ売りオペレーションと買いオペレーションっていうのがあるよね。景気が悪いときはどっちですか？景気が悪いときは当座預金口座に代金をいっぱい振り込んであげられる状態を作る。日銀としてね、つまり銀行から資産を買って代金を日銀に開いてる当座預金口座にどんどん振り込んであげる状態を作ろうとするから景気が悪いときはこっちね。この売り買いっていうのは日銀が売る、日銀が買う、主語は日銀です。そこはしっかり分かっててください。はい、というのでものすごく基本的なところですけれど、日銀の金融政策の話ね、少しずれた内容もこの中には入ってますが、選択肢5番で預金準備率操作の話も出ているし、それから4番にマイナス金利の話も出ていたりするので、本当に基本的なところをしっかり抑えられるようになっているといいかなということです。それから問題52番ね、子どもを取り巻く状況という中では、ちょっと今日この中で説明をどこまでできるかあれですけど、子どもの貧困っていう、
論点ですね、子どもの貧困という論点をぜひこれから何かで目にする機会があったらちょっと注意しといてください。2年ぐらい前の試験では相対的貧困率の問題が出てます。相対的貧困率って問題が2年ぐらい前の試験で出題されてますね。実は日本の社会は一番所得の高い人とそれから所得の低い人の中央値を取ってその半分ぐらいっていうので計算して、まあ、要は独身の人で年収が122万円以下になるような人のパーセンテージが全体の中の 16% ぐらいいるんです。でこの 16% って数字は世界のその他の国々、特に OECD っていうところに、経済開発協力機構っていうところに参加している国の中では悪い方から数えて10番目ぐらいっていう、そういうような話になってます。さらに一人親のその貧困率ですね、一人親の家庭の貧困率はこれは 50% を超えるんです。一人親で子供がいる場合はだいたい年収が200万ぐらいってイメージを持っていただければいいですけれど、年収が200万円以下ぐらいで、要はお母さんと子供とかお父さんと子供っていう家庭が、実は一人親で見るとそれが一人親の家庭の半分がそう。これをね OECD の中でワースト1です。一番悪いんですねっていう数字が出てます。実は一昨年の試験でその相対的貧困率の話を聞いてきてるんだけど、まあやっぱりその後の事情の変更などいろいろ見ていくと、やっぱり生活保護の話とそれから子どもの貧困という話は、これは結構要注意のテーマの一つになると思います。で特に子どもの貧困って話をするときは貧困の連鎖って言葉が大事なキーワードになります。貧困の連鎖、つまり親が生活保護をもらっている家庭の子どもはその子が大人になった時やっぱり生活保護から抜けられないっていうような貧困の連鎖っていうのが実際に起きてしまうんだ。でやはりあとは学歴のところがどうしても中卒高卒レベルで止まってしまう人が圧倒的に多くなる。一人親の家庭で大学まで行ける人が少ない。日本の場合は残念ながら高卒で会社に入るか大卒で入るかで生涯年収がだいぶ違います。だいぶ違っちゃいます。つまりこれからその貧困のパーセンテージが増えるとそれだけ収入の少ない人がどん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 増えてくることになるっていうような結構ものすごい大事な社会問題だったりします。やっと厚生労働省が給付型の奨学金を作るとか文部省もそんなことを言い出したりはしてますので、トピックスの話って去年例えば障害者差別解消法とかLGBT の話であるとかヘイトスピーチの話が試験出てるでしょ。ああいう感じで現代の社会を取り巻く問題っていう形で出てくるんであれば、今年は子どもの貧困とそれから急速に進む高齢化ですね、この2つなんですよ。この2つがもう本当にこれから先の日本の非常に深刻な問題として存在してる。まあよくあるのは2025年問題なんて言ったりするじゃない。2024年には実は団塊の世代が全員75歳になるので、その次の年のことを捉えて2025年問題と言ってるんですが、もっと深刻なのが2042年問題っていうのがあります。2042年問題は団塊の世代ジュニアといって、1971年から73年生まれの人が全員75歳以上になるの。だからほとんど75歳以上になります。2042年には高齢者が4000万人まで増えるんですね。だそれを一つの社会問題として捉える、あんまり細かいことを聞いてくるとは思えないので、医療費が伸びるとかそれから介護の介護保険料が高くなるとかいろいろな言われている問題についてこれからちょっと注意しておいていただくといいかな。子どもの貧困それから急速に進む高齢化っていうのは最近そういう社会問題を捉えたワンテーマ問題っていうのが結構毎年必ず出てるので、その一つのネタとしてはとても重要だというふうに思ってください。はい、政治経済社会のあたりはねそのぐらいでいいです。そこから先は情報公開法とかなんだマイナンバーとかプロバイダー責任法とか入ってますので、この辺はあまり特にコメントすることはないという話にしておきましょうか。法令の方に行ってみますが、
8月の終わりぐらいまでのところできちんと見ておくべきなのは、判例知識と行政法総論ですね。このあたりをしっかりまずは固める。だから今回の試験で例えば問題の3番みたいな天皇の国事行為に関する問題を間違えたっていうのはそんなに別に大きな問題ではないです。今の時期だったらできなくてもしょうがないよねっていうそういう目で見てあげられます。やっぱり一番深刻なのは例えば問題の5番のような旭川学手事件の話を間違えているとか、それから行政法の総論の問題ですね。問題8番以下、行政法の総論の問題、問題8番が思いっきり判例知識問題でしょ。こういうのを間違えてるっていうのが今の時期でちょっとやばいっていうそういうお話になりますね。やはり試験までまだ少し余裕があるときにこうやって判例知識問題とか、それから少し理屈をいろいろと駆使しないと解けないような行政法総論の問題などについてこうしっかり、対応できるようにする。例えば問題9番で行政行為の分類っていうのがあるでしょ。行政行為の分類として実際どういうものがあるのか、そもそも行政行為ってどういうものなのか、で分類にはどんなものがあって、それぞれどういうような特色があるのかをしっかり紐付けができているかどうかっていうのも、これは単純知識だという話になっちゃうかもしれないけど、総論に関しては今の段階できちんと思い出せる状態は作ってないといけないです。特に行政行為の分類だったら、そこを今回特許の問題が出てるか、特許と許可とそれから確認だね。特許許可確認の3つは最優先で思い出せるようにしとくこと。特許と許可と確認ね。第2グループが、加盟と認可です。加盟と認可なんです。これで5個でしょ。あと代理とか交渉通知受理などについては、これはあと免除か、代理交渉通知受理免除っていうのが残り5個あるけど、この残りの5個はもっと後でもいいですから、やはり許可と特許と確認をまずしっかり思い出せるようにする。特に許可と特許の違いね、これをしっかり説明できるようになっておく。裁量の幅があるないのところもそうですけれど、それからあとは加盟はやはり行政上の強制手段で大事ですし、それから認可はやはり許可との対比っていうのがすごく大事になりますね。10個分類があるけれど、10個全部覚えてる必要はないです。今言った5個ね、確認、許可と特許と確認と、あとは加盟と認可、この5個は確実に内容が、名称と内容と具体例が結びつけられないといけないかなということになると思ってください。今回だとあからおまで上がっているものが、そもそもこれらがどれに分類されるのか、どこに分類されるのかをきちんと分かるようにするという話なんですね。鉄道事業と電気事業ね、鉄道事業と電気事業は今回案に鉄道事業って入ってるでしょ。鉄道事業とあと電気事業ね、電気事業、この2つは特許なんですね。特許になります。なぜかというと鉄道事業はもともと国有鉄道っていうのが出発点になっているので、国がやるべきことを特別に地方は特別に民間にやらせてやるっていう意味で特許っていう話になってます。特許っていうのは特別の地位や資格、権利、能力を与えるっていうような行政行為ですね。だからもともと私たちがそんなことをする権利を持ってないものを特別に認めてあげるってものなので、
鉄道事業の場合はもともと国家がやるべきことを民間に払い下げる感じで民間にやらせたっていうのが、一つ流れになるので特許なんですね。電気事業もそうです。明治時代は電気事業は国営で全国統一でやってましたから、それがだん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 時代が進むにつれて、明治の途中のあたりで民間に払い下げるって形で今の電力会社の元ができているので、もともと国がやってたものを民間にやらせてやるっていうことで特許になってます。今の社会の感じだと電気事業は許可の方に近い感じがしますけれど、あくまでも学問上は特許の例だってことはちゃんと分かってないといけません。今回鉄道事業出てるから鉄道事業電気事業が両方特許の例だっていうのはしっかり頭に入れといてくださいね。電気事業の許可は試験で出てますからね、2回ぐらい、ここ10年で2回ぐらい電気事業の許可が特許の例だっていうのは出てるので、これ分かんないとちょっとまずいです。それから残りの「い」と「う」と「お」はこれはね基本だね。「い」と「う」と「お」がもしこれが行政行為の分類でどこに分類されるかわからなかったら、それはちょっと重症です。今の段階でも重症です。これはちょっとまずい。それから「期間」に関してはやっぱりこれは特別に許すっていうイメージを持っていただけるといいかなってことになると思います。特別に日本国籍を与えてあげるってことになるから、やっぱ特許なんだろうねっていう話なんですね。で、特許の場合はやっぱり裁量の幅が広いです。共願関係って言いますもんね。争う願うと書いて、競うに願うか、競う願うで共願関係というので、同じ条件満たした人の中から特別に君に認めてあげるっていうことを判断権者がやるのが特許ですね。だから裁量の幅は非常に広いということになるんだというのは分かっててください。あとそれから問題10番のね、行政上の即時強制の話。このあたりも行政法総論ですから、行政法総論でまず最初に潰しとくべきなのは行政行為と行政上の強制手段です。なのでこの行政行為と行政上の強制手段が最優先で、しっかりイメージできるようにしておく。特にだから今回の問題中の即時強制とかは、これは一通り勉強している人であればやっぱりちゃんと答えられるようになっておくべきだっていう、そういう話だと思います。今の時期でもねという話になるのかな。行政行為がしっかり理解できれば、行政行為以外の行政作用のところを行政行為と対比する感じで整理ができるから、やっぱり行政法総論の行政作用法のところは条文がないので、なんか指針になる柱になるものがないと頭の中で整理がいまいちうまくできないんですね。だからまずは行政行為、これは行政側が一方的に意思決定をしたことを私たちのところに伝えることによって、その行政側が狙っている法律上の効果が自動的に発生するような効力を持ったものだというふうに言えますね。例えば課税処分をしたら、もう自動的に課税処分の対象者の財産のうち税金で50万払えと言われたら、その50万円はその言われた瞬間に国なら国、地方公共団体なら地方公共団体のものになるんです。だから行政行為の場合は行政側が意思決定をして、法律上法律に基づいて意思決定をして対象者に伝えた瞬間に発生させたい法律行為が自動的に発生するの。なので税金を払えと言われたら、具体的な金額がそのまんま国なら国のものになってしまう。だけどお金はまだ言われた人のもとにあるでしょ。だからその権利関係をちゃんと合わせ、事実状態と権利の移転を合わせるために決められた日までにお金を払いなさいってことが私たちの方に義務として課せられるって話になるんです。課税処分そのものが出ると自動的に権利関係はそのタイミングで移転するっていう、そういう非常に強い効果を持ったのが行政行為だってことになりますよね。それと例えば行政指導を比べる、行政契約を比べる、
何が違うんだろうっていうのを、この行政行為を柱に他のものを比べていくっていうことができると、頭の中で整理するときにすごく楽になります。行政上の強制手段であれば、やはりその行政強制って言われるようなものと行政罰の違いは何だろうってことをまずイメージできるようにする。行政強制の中には即時強制と強制執行があるから、まずそこがまたどう違うのか、一個一個の分類についての対比の視点を必ず持ちながら知識を整理するってことがどれだけできているか、これが8月31日までの課題です。まあ早い話が、あの手続き法とか不服審査法とか事件訴訟法のね、条文知識問題はそれからやっても別に間に合わないことはないです。もちろん同時にやってった方がいいんですけれど、あの力本腰入れるのは9月以降でも全然間に合います。あの単純に覚えてるか覚えてないかの話になってくるので、それはあの十分に間に合うとは思います。まあ、あのそこからゼロから勉強するんではなくて、ずっとやってるけど本腰入れるのは9月以降でも別に問題はないです。ただ行政放送論、あとちょっとそうだね、あの贅沢を言えば行政放送論と地方自治法だね。これは8月31日までに一通り固めておかないと、9月以降で勉強しようとするとどうしても他のものに時間を取られて、結局うまく時間が割けなくて、なんかなかなか十分な対応ができないまんま試験を迎えるってことになりかねないのがこの2つなんです。やっぱりあの勉強する時の頭の部分と、一番最後に自治法出てきますよね、お尻の部分っていうのを意識的に先に勉強しちゃうことで、まあやはりあのできなければ話にならない手続き法とか不服審査法とか事件訴訟法とか国賠のところはしっかりやるのは当たり前なんです。当たり前なんだけど、どうしてもその後に出てくる自治法を手抜く人が多いので、今のうちに先にやっといたらどうですかっていうのが、あの勉強をやる時の一通り終わった後の対策としてはとっても大事だと思っていただくといいと思います。はい、それでですね、判例知識って言ったから問題17ちょっと見てみましょうか。問題17番解けました。ある程度できたかな。まあ問題としてはそんなに難しくはないかもしれない、協議の訴えの利益と言われるものですね。選択肢1番が、保安林指定解除処分による洪水などの防止上の利益を侵害されるもの。あ、長沼内規訴訟だなっていうのは、この最初の出だしのところで気がついていただくといいです。保安林の指定解除をする。森林法で保安林に指定されているのは、これは洪水を防止するためとか、水不足を防ぐためのこれ制度なんですね。保安林っていうのはやっぱり自然の力は偉大でしょ。山に林があると雪解け水を上手にコントロールしてくれて、全部一気に下に流れないようにしてくれるので、まあ、その結果洪水や水不足を防ぐってことができるのが保安林なんです。これ長沼内規訴訟って北海道の話だからね。で、この保安林を全部伐採することができるようにするのが保安林指定解除処分ですということになるんです。何を作ろうとしたのかといえば、これは内規ミサイルっていうのを発射する基地を作ろうとしたっていう話なんですね。あの時代は東西冷戦の真っ只中です。昭和40年代の半ばぐらいですから。だからソ連に向けてミサイルを撃ち込むための基地をその北海道長沼市に作るってことになって、それであの山を伐採することになったんだ。はい、だから洪水など防止上の利益を侵害されるものに原告適格が認められる。まず原告適格の判例としてとっても大事ですね。とっても大事です。長沼内規訴訟ではこれは洪水によって具体的に生命身体の安全を脅かされる人は原告適格認められましたね。でもこれ訴えの利益否定されてますね。なぜかというと、まあ、これ正しい内容だからあれだけど、代替施設が設置された。これによって、もう洪水の被害を受けるというような話がなくなれば、回復するべき法律上の利益はないじゃないか。
訴えの利益のキーワードは回復するべき法律上の利益があるかどうかでしたね。回復するべき法律上の利益があるかないかが、これが訴えの利益があるかないかを決めるポイントになってるんだっていうのはぜひ分かっててください。今回の場合は洪水を防止してもらうという利益が回復するべき利益としてなくなっちゃった、だってダムができたんだもん、そういう話です。ダムができれば同じように洪水防止の役割を果たしてくれるのでもういいじゃないですかってことで訴え却下されたっていう話になりますよね。それから選択肢2番です。まあこれは有名な話ですね。開発許可に関してはちゃんと分けて考えとかなきゃいけないって話がありますね。今回は市街化調整区域でしょ。だ市街化区域と市街化調整区域で分けて考えとかなきゃいけないですよね。で、市街化区域の場合はもともと建物建築については特に規制がないんですね。だから市街化区域では建物建築については全く規制がない。だから、はい、開発工事終了で訴えの利益は消滅って話になるんです。開発許可は市街化区域においては本当に開発工事をするための許可でしかないので、開発工事が終わっちゃったらもう開発許可の取り消しを争う訴えの利益はもうないんです。建物の建築は開発許可とはまた切り離して建築確認などで、見ていけば良い案件になってしまいます。一方で市街化調整区域の場合は建物建築は原則ダメなんですよ。だから開発工事の終了というものは訴えの利益の消滅につながらないのね。なぜかというと開発許可を受けた人だけが建物建築できるから。開発許可を受けた人だけが建築できるって話になるんです。開発許可を受けた人だけが建築できるって話になるから、だから訴えの利益はこれ消滅しないですね。なんでなのかなっていうのは一応わかるようにしといてください。市街化区域の場合はそれは造成工事などをやるために開発許可を取るっていうことはあるでしょうけれど、それはもう本当に造成工事をやるためだけのもので、建物はもう自由に建てていいので建築確認だけ取れば建てていいですよってことになってるから、だから建物の建築が自由だからこそ開発工事が終わっちゃったら開発許可を取り消す意味はもうないですねって話になっちゃう。だけど市街化調整区域の場合はもともと建物を建てるためには開発許可を取って初めて造成工事もでき建物も建てられるって話になるんです。
だとすれば、まだ開発工事が終わった段階でも建物を建てることが特別に認められている立場が開発許可を受けた人にはあるわけで、建てさせたくない人からすればなお取り消せって争う利益が残るってことになるんですね。要は開発許可を受けた人はそこ開発するだけじゃなくて、本当は建ててはいけないはずの建物を建てることまで特別に認められてるって話になってしまうので、結果開発工事の造成工事が終わってもなおその上に建物を建てる利益が特別にこの人には認められてることになります。それをさせないっていうのが回復するべき法律上の利益として残ってるっていう、そういう言い方になるの。なので選択肢の2番は正しいんですね。選択肢の2番はこれは正しいということになります。訴えの利益は今年出てきてもいいような判例知識になると思います。去年が処分性祭りだったんで、もう処分性の判例をこれでもかっていうぐらい出してきましたから、一問じゃなくていろんな問題の中に処分性の判例ばっかりを出してくるっていうねことをやったんです。あれ多分一人の先生が作ってるわけじゃないんだと思います。何人かの先生で作っていく中でいまいちちゃんと調整してないから、いろんなところで処分性の判例を出してくるっていうような結果になったんじゃないかなっていう、そんな気がするんですけどね。若干問題としてはとっちらかった感じになってたので、いまいちこうなんでここでもこの処分性の話が出てきてこっちでも出てきてみたいな感じになってましたからね、ちょっと近年まれに見るような状態でしたけれど、あれだけ出しちゃうと今年はさすがに出ないでしょう。だから原告的確と、それから訴えの利益っていうのは今年の場合しっかり判例知識は見ておくべきでしょうね。はい、3番は本試験でも出てるから妥当であるのはいいと思います。保育期間が終わっちゃったらそれはもう訴えの利益はないですよ。それから4番ね、はい、土地改良事業の施工認可処分は土地改良プロジェクト全体にゴーサインを出すもんですね。土地改良っていうのは単なる畑の区画整理みたいなもんです。畑の区画整理をするそのプロジェクト全体にゴーサインを出すもんです。工事が終わったからってプロジェクト全体の適法性についてはなお争う意味があります。だから訴えの利益は失われないって、そういう言い方をしてきます。工事が終わった後にじゃあプロジェクト全体の適法性を支えてるはずの土地改良事業の認可処分が違法となったらどうするか、そこで出てくるのが事情判決だって話なので、これはまあワンセットの一つ流れになりますよね。だから選択肢4番のところは建築確認とはちょっと違いますね。建築確認だったら建物できちゃったらもうそこで訴えの利益はなくなりますね。だけど土地改良事業は事業プロジェクト全体の適法性を支えているのがこの認可処分ということになるので、たとえその中で工事が終わろうがどうしようがプロジェクト全体の適法性のチェックっていうのはなおやるべきなんだって言い方になるので、まあ事情判決を使いながら訴えの利益は消滅してないって言い方をしていってます。はい、免許に関しては今回免許停止処分でしょ。まあ名誉などを損なう可能性は回復するべき法律上の利益ではないっていうのが判例の立場でしたね。あと免許絡みではゴールド免許の更新を受け損ねた人、これ訴えの利益ありますね。ゴールド免許の更新を受け損ねた人は要は普通のブルーの免許で更新されちゃった、本当はゴールド免許で更新されるはずだった、ゴールド免許の更新を受け損ねたということで更新の許可書、更新の取り消し訴訟を起こす、訴えの利益あるよねっていう話。それから免許停止処分の時の話じゃなくて免許取り消し処分だね。免許取り消し処分で争ってる間に免許の有効期限が切れちゃった場合、免許取り消し処分について取り消し訴訟で争ってる間にその免許の有効期限が切れちゃったっていう場合は、それは別に訴えの利益消えないですね。取り消し訴訟というのは取り消し判決が出れば初めからなかったことになりますので、もう一回更新のチャンスがあるでしょ。だから運転免許系は3つあるからね、判例が。この選択肢5番が一番有名ですけれど、あとゴールド免許のやつと免許の取り消し訴訟のものと3つありますので、ぜひちょっと注意はしといてください。
この辺りがね、行政法の話になるのかな。問題18とか、その辺りの行政事件訴訟法の問題は、今回できなかった人は、まあまあこれからの課題ってことになってくるんでしょうね。まあ、優先順位は総論とか自治法のが高いけれど、やはりこの辺の問題18番や問題19番のあたりの内容は、できれば第2回の到達度確認模試あたりに同じようなものが出てきたら、今回できなくても次はできるようになってた方がいいかなっていう、そういうテーマのものだとは思います。まあ、国媒は、まあね、目を通しといてもらえればいいでしょうし、今回自治法ちょっと難しいね。今回は自治法は難しいです。ちょっとね、これは、問題選んだ人がだいぶ意地悪だなっていう、そういう感じがすると思います。問題22番に関しては、別にできなくてもいいと思う。問題22番は、これは問題23番はちゃんと、問題23番はこれはちゃんとできるようになってください。例えば「う」とかね、問題23番の「う」はこれは本試験で何回か出てるパターンだよね。住民監査請求の請求内容が4パターンに分類されてますか？4パターンに分類されてるのは、住民訴訟だね。住民訴訟の場合であって、住民監査請求は別にそんなにきれいに分類されてないから。だけど本試験ではこれ結構好きで2回ぐらい出してきてるのね。だから「う」のような場合っていうのはしっかり判断がつくようにしておかないといけない。あと、住民監査請求と住民訴訟の違い、まあ、今回の問題の中には特に、まあ、特にというか、今回の問題だと「い」か、カタカナの「い」のところで問われてますが、住民監査請求において公金支出の違法の問題のみを争うことができ、公金支出の不当の問題は争えない。すごくシンプルな話なんですけど、住民監査請求は違法または不当な場合使えたんですね。住民訴訟は違法な場合しか使えませんね。こういう本当に基本的なところが試験では出るので、やはりそのあたりを8月31日までにちゃんと勉強しとこうね。で、ついでに言えば、住民監査請求なんだけど、違法な場合に限定して利用できるシステムがあるんですね。住民監査請求は本来は違法または不当な場合なんだけど、実は住民監査請求で違法な場合に限定してしか利用ができない場合があります。っていうのもしっかり思い出せるようになっててください。これ、暫定的停止勧告っていうようなものだったりするんですけれど、これは違法のみだっていうのは、これはちゃんと分かるようになってないといけないかなということを、今回の問題のところには特に出てはいないですけどね。そこはしっかり分かるようになっといてほしいな。条文番号で言うと、住民監査請求が242条なんですね。で、242条の3項ですね。はい、242条3項で暫定的停止勧告、これは違法の場合しか使えないっていうのが、
あるんですよ。だからまずは住民監査請求は違法または不当な場合で、住民訴訟は違法な場合なんだけど、住民監査請求で違法な時しか使えないものがあるってところまでが分かるようになってると、これは8月31日ぐらいまでに分かるようになっていてくれるといいなっていう。やっぱり自治法の場合は試験、まず勉強する時の指針は本試験問題なんですね。本試験問題のところで一番繰り返しよく出てるようなテーマから潰していくっていうのが、一通り勉強終わった後にやるべきことです。それで考えると、なんだかんだ言いながらこの住民監査請求、住民訴訟は出題数が多いわけですから、町と議会の関係とこの住民監査請求、住民訴訟は真っ先に潰すべきなのよ。自治法の勉強するときに別に順番通りやらなくていいですから。絶対種類からやらないと気が済まない人がいるけど、別に地方公共団体の種類から入らなきゃいけないルールはどこにもないので、やはり一番よく試験出てるのが町と議会の関係、歳議をするとかっていうね、あれとそれからこの住民監査請求、住民訴訟なんですよ。まずその2つがちゃんと分かるようになれば、そこから他の論点いろいろ手を広げていくことはできるんですね。やっぱり一番良くないのは全部がなんとなく分かってるような感じなのか、分かってないような感じなのかが、こうフワーンとした感じが一番しんどいので、最初にここが出たら絶対できるってテーマを2つぐらいしっかり作っちゃうっていうのが、こう自治法みたいに範囲が広い時の勉強の仕方としてはとっても有効なんです。で、どうせ一個一個の論点が論理的につながってるわけじゃないので、いくつかのトピックスがあるって感じだから、だったらよく試験出てる町と議会の関係と住民監査請求、住民訴訟を、まずここが出たら絶対取れるよって状態を作ることで、そこを柱にして他いろいろ見ていくってことができると、すごく試験対策上はいいと思いますよ。これ8月31日までに、まあどんなに手が回らなくても今の2つはしっかりできるようになってくれるといいなというふうに思っているということなんですね。ねえ、問題24の国地方係争処理委員会は今の時期に見るとちょっとしんどいかもね。ちょっとしんどいですね。だからまあまあ問題23だけっていうふうにしといていいかもしれません。問題25、行政法総論の勉強するときは国家行政組織法を忘れないでくださいね。国家行政組織法はとっても大事。今回国家行政組織法の話が出てますね。例えば井で人事院は国家行政組織法の適用対象ですか。よく出ますね。内閣府はどうですか。これもよく出ますね。人事院は国家公務員法の対象ですから。なのでこのカタカナのイのところは国家行政組織法には適用がないってことになるでしょ。それから内閣府も関係ないですね。内閣府はこれは内閣府設置法の話なので、やっぱり国家行政組織法には関わらない。このあたりは基本知識として知っといてくださいね。まあ、いとうのところか。いとうのところ。このあたりで間違えてるとまずいです。それから、赤な、小委員会長はというふうに書いてありますが、委員会と長のことを何というのかっていうの。小に対して、これのことを外局って言いますね。外の局で外局って言うんだっていうのはしっかり分かるようにしといてください。外局はね、全部の外局を覚えてろとは言いませんけど、よく例に挙げるのは内閣府の外局は覚えとくといいよって。内閣府の外局っていうのは、これはぜひうちに帰ったら確認してみて。内閣府の外局ね、金融庁とかさ、消費者庁とか国家公安委員会とか個人情報保護委員会とか公正取引委員会とかって5個ぐらいありますから、その内閣府の外局っていうのはちゃんと見て確認しといてください。あと意外と試験で出てるのが国土交通省の外局ね。国土交通省の外局にどんなものがあるかっていうのが結局問題解くときのポイントになってるのは一般知識や行政法で結構出てるんですよ。だからその2つは注意して見とくといいと思います。
っていう話です。海上保安庁とかね、気象庁とか、それから観光庁とか、観光庁なんかよく試験でどこの外局ですかっていうのは結構問われてるんですね。とかあとは運輸安全委員会なんていうのがあったりするんですけれど、それが国土交通省の外局だっていうのは知ってると役に立ちます。かなり役に立つと思います。はい、問題26。この手の問題が最後の方2問ぐらい出てくると結構行政法の難易度が上がるということになるかな。まあこれは問題としては優しいです。すごく優しいです。だからちゃんとできてほしい。今の時期でもね、ちゃんとできてほしいです。ただ2014年ぐらいですかね、2014年のこの問題25、26あたりの総合問題というのはぜひ本試験の問題見といてほしいんですけれど、例えば鉄道会社でやたら事故が起きるので、その安全管理担当者に対しての解任命令が出たみたいな話を事例として組んできた問題が多分 JR 北海道を念頭に置いた問題だろうって感じで出てきたことがあります。すごい長い事例問題になってくると難易度はぐっと上がりますので、まあその一つの練習問題としてはいいですね。きちんとできるようになってるといいかなっていう、そういう問題なんじゃないかな。はい、民法何問ぐらい取れました？何問ぐらい取れました？何問ぐらいできた？あら、すごい。7問。8問。お、今回簡単だったとか、そんなに、みんなそんなにいいの？5問。お、得意不得意があるのかな？あんまりいろんな人にわーっと聞いてもあれですけどね。今回の民法の問題の場合、そうね、問題文が短いっていうのもありますので、できればやっぱり6問以上はできてほしいかな。6問以上はしっかり取ってほしいかなっていうのが、まあ今回の問題のところで言えるんじゃないですかね。問題27は、それほど説明する話は改めてここで言わなきゃいけないってものはあまりないんですね。例えば、ところなんかだと、やはりそのサポート役の権限の範囲っていうの、同意権があるのはどういう人なのかっていうのがちゃんと分かってるかどうかね。そこは結構重要ですよね。成年後見人に同意権はないっていうのはもう超基本知識ですね、これはね。まあその他、カタカナの絵ですか、催告をした場合、誰に催告したかによって取り消しになるのか、それとも追認とみなされるのかっていう結論が分かれるって話ですね。催告をした場合は誰に催告しているのか、今回カタカナ A は補佐人に催告してるでしょ。ってことは自分でどうするか判断できる人に聞いてるので、その人が返事しないのは追認ですよね。自分で判断せずに他の人に聞かなきゃいけないって場合だったら取り消しとみなすって話になるんだったね。まあそのぐらいが分かってれば十分。はい、問題28。選択肢1番は101条という条文に関わる内容なんですね。で、101条という条文なんですけれど、もともと代理行為についてトラブルがあった場合は誰を基準に判断するかというと、代理人基準で判断しろっていうのが101条の1項だったはずです。つまり直接相手と交渉している代理人が悪意であるならば、事情を知っていたんであるならば、例えば単人物売買なんかで、損害賠償請求は善意の買い主しかできない、その買い主の代理人が事情を分かって交渉してるんだったら、これは損害賠償請求は担保責任の行使としてはできないって話になるんだよね。だから悪意とか善意で行使できるできないが分かれるような話などについては101条1項でまずは代理人基準で考えろ、これが鉄則なんですね。ところが
今回の一番の問題に書いてあるようにですね、かなり具体的にこういうことをこうやってやりなさい、高動産を買い受けることを委託、しかも A の本人 A の指示に従って相手方から買ったみたいな感じで、本人がかなり指図を出している場合ねについては、今度は101条の2項というのが適用されることになります。だから本人が事情を知ってたら代理人が知らなくても悪意扱いになっちゃうっていうのが101条の2項のところで言ってる話なんですね。まあ今回解説のとこにも101条2項の前段が載ってますけれど、特定の法律行為をすることを委託された場合において代理人が本人の指図に従ってその行為をしたときは、本人は自ら知っていた事情について代理人が知らなかったことを主張はできないとなってるの。だから101条の1項は知ってなきゃいけないけど、この問題を通じて2項のようなケースっていうのもぜひ学んでおいていただくといいかなというものになるかな。やっぱり問題ではこうやってある程度条件設定分かりやすく書いていかないと、まあなかなかね、判断させるのは大変だろうっていうような問題の出し方にはなると思いますので、今回の1番が101条2項を使う場面なんだな。だから本人が事情を知ってたんだったら、もうこれは知ってたってことで、これは即時取得は成立しないんだという結論になるんだっていうのはしっかり分かるようにしておいてください。それから選択肢、まあ、2番はね双方代理ですが、3番代理人の権限乱用ね、代理人の権限乱用です、まあ、具体例で聞いてきてはいますけれど、まずこの文章を読んで代理人の権限乱用だって気づいてくださいね。特に初めて勉強している方は結構この代理人の権限乱用の内容を見るとなぜか無権代理だと思う人がいるので、無権代理と代理人の権限乱用を明確に分けるっていうのはとっても大事です。今回のこの代理人の B さんはA の代理人として動いてますし、代理権が与えられているっていうことになるので、これは無権代理ではないよね。落ち着いて読めばそうなんですけど、結構本試験で代理人の権限乱用の話を問題でこう、まあ模擬試験なんかでね出した時に、なぜかこれを無権代理だと思う人が結構いるのね。それからもう一個不思議なのは、以前無権代理の記述の問題が出たことがある、2013年かなんかに出たことがありますが、その問題を読んでなぜか代理人の権限乱用だって本試験で思った人が、しかもなぜか受かってるんですねっていうのがあるんですよ。お前受かったのかみたいな話なんですけれど、まあだからそれを考えると、ああいう事例問題読んだ時に何が無権代理の話で何が代理人の権限乱用の話なのか、まず正確に事例を把握できる能力っていうのはしっかりと身につけておかなければいけないかなということになりますかね。はい、それから選択肢の5番、無権代理人の責任追及ね。無権代理人の責任追及は要件しっかり、これは思い出せるようになっててくださいね。無権代理と相続は今年さすがに出ないですよ。去年あれだけ大々的に出したんだから。だからそれ以外のところが問われるっていうことになるので、より条文知識をしっかり確認しておくのは大事。あと表権代理です、表権代理、それもちゃんと見といてください。109、110、112って3つあるから、表権代理の3パターンがどういうパターンだったのかっていうのは正確に理解できるように納得必要があると思います。はい、問題29、所有権。まあ今のタイミングで出されるとちょっとしんどいかったかなという問題になっちゃったかもしれませんが、あはちゃんとわからなきゃいけないですね。所有者のいない動産はこれは別に国庫にはいかないです。そんなに動産いっぱいもらってもしょうがないもんね、国もね。不動産はそうですね、だこれ動産じゃなくて不動産に変えれば正しいですけれど、動産は自分のものにしようと思って持って帰った人のものになりますから、
だから所有権の帰属として解説にも書いてあるように所有の意思を持って持って帰った占有した人が動産の所有権は取得できます。河原の石とかね、なんか海岸のところに落ちてた貝殻とかを拾って家に飾ろうと思って持って帰りました。持って帰って飾ってる人のもとに所有権が発生しますということですよね。まあ今別にいいけれど、はい、うのところね、地盤の上に植栽した立ち木についてその立ち木の所有権を公示する方法がないというような話になっていますけれど、立ち木の所有権が地盤の所有権から分離していることを地盤の取得した第三者に対抗できますかという話なんですが、きちんと権払を持って付属させている場合でなければ不動産の所有者のものになっちゃいます。それは木であれば名人方法とかっていう形でこれは私のものですっていうのを示すことはできなくはないですから、そういった全く対抗要件が何もないってことになると不動産の所有者のものになるっていう、そういう話ですね。それからカタカナのオですか、これはぜひ判例として知っててください。途中まで建物を建てた業者さんがいる、まあ、建前って言いますね。まだ屋根と壁がついてない状態で挫折した、残りの材料をあと引き継いだ業者さんが持ってきて完成させました。さあ完成建物は誰のものになりますか。加工の規定を使って処理しますね。加工の規定を使って処理しますっていうのはちゃんと分かっててください。これ正しいです。建物同士がくっついたらどうするんでしたっけ。建物同士がくっついたらどうします。建物同士が例えば壁どかしてくっついて1個の建物になったら、動産がくっついた場合と同じですね。価格の割合で共有するって言い方になってたはず。だからこの辺りの符号の話は動産同士がくっつく場合がほとんどですけれど、やはり建物同士がくっついた場合も価格の割合で共有する。それから建物を途中まで作って投げ出した業者がいて後から材料を追加した場合は尾のパターンで処理をするっていう、この不動産が絡んでくるケースをしっかり把握しておくといいんじゃないかなっていうことになるかと思います。はい、問題30番、抵当権ね。問題30番の抵当権なんだけど、今回のこの問題はまあね、できればできてほしいなって感じの内容になりますか。正解詞の4番などはこれは基本知識だね。誰との関係でどうなるのかって話ですけど、抵当権自体の時効消滅ってものを援用できる人は第三取得者と、あとは先順位の抵当権に対する高順位抵当権者ですか、このくらいですから、第三取得者と後ろの順位の抵当権者であれば確かに抵当権自体の時効消滅って言えますけど、20年のね。だけどそれ以外の債務者とか物情保証人ってことになってくると、これは非担保債権の時効消滅をもって不従性で抵当権消えたって言っていかないとダメですよね。だから選択肢4番のところは抵当権自体の時効消滅を援用できる人は誰なのか、これをちゃんとこの問題を通じてむしろ確認しておいていただくといいのかなということになるかと思います。あとね、選択肢3番のこの明け渡し猶予制度は記述の問題なんかに出てもいいと思いますね。事例設定して条文の一部を書かせるっていう、そういう感じでこの選択肢3番の明け渡し猶予制度なんかはこれは記述の問題に出てもいいんじゃないかなっていう重要な条文になりますかね。しっかり、今の段階で分かるようになっているといいかなということです。はい、問題31、履行地帯の時期、これはもう特に言うことはない、うん、消滅時効のタイミングと、それから消滅時効の起算点と、あと履行地帯の時期っていうのはしっかり、
思い出せるようになっててください。これはもう単純知識系なんでね、どの場合どうなるかっていうのをもう一回確認し直すっていうことしかないですね。はい、問題32、総裁か。総裁ですけれど、まあ、今回の総裁の問題はまあね、やっぱり総裁って言ったら差し押さえの話が出てこないとちょっと盛り上がらないですよね。このそれ以外のところでやられちゃうとちょっと、まあまあねみたいな感じの問題になっちゃうので、この問題自体はやっぱりもちろん条文知識としてはちゃんとできなきゃいけないけれど、やっぱり511条の話っていうのはこれはちゃんと分かるようにしとかないといけないですよね。もう見極めポイントは一つですから、 A さんが B さんに請求権持ってる。で、今 A さんに対する別の債権者がいて、この人が、はい、差し押さえてきました。問題文を図にした時にまずこういう図が書かれるような状態だったら、これは511条のケースになりますね。まず条文じゃなくて問題文の中のその順番、出来事の順番を図にしていくときに、ひとまずその、ね、問題に与えられている内容に即して書いていくでしょ。で、その時に、まあ、A が B に債権持ってて、 A の債権者の C さんがそれを差し押さえました。まずこういう図になってしまったら、はい、その後 B が A に権利を取得した、つまりこっちが1番でこっちが2番っていう、こういう状態の図になる場合ね、だ、まあ、この完成の図じゃなくて、ひとまずはこの丸2のところがないって状態のこの図が出来上がった段階で、あ、これは総裁がこの差し押さえられた債権、受け方債権とする総裁はできないなっていうのはこの段階で分かってください。その後債権取得したよね、まあ B さんから総裁するって場合なんでしょうけれど、これはダメですね。これが511条でしょ。問題文読んでる時に A と B の間に債権の対立関係がありますって話になっててね、それを C さんが A の B に対する債権差し押さえてきましたよ、だからもともとこっちを持ってて後からこっちが来たって話になると、問題文でそういうふうに書くときに、じゃあ B からの総裁はできますかって言ったら、これはできるんですね。これはできることになるのが判例の立場ですよね。だからこれのあたりは事例で聞いてくるはず、事例で聞いてくるんであれば、やっぱり具体的に与えられた事例を図にしてったときに、そもそも総裁しようと思っている人の間に差し押さえ債権者が差し押さえてくるときに債権の対立関係ないじゃんって話になるんだったら、それはもう明らかに511条のケースを聞いていきたいってことになるので、もう総裁はできないねって話になります。で、そうではなくて、もともと債権の対立関係があるじゃないか、だからこうだね、こういう状態でその後こうなったって話であるならば、図を書いてる時に最初に、ああ A と B に債権の対立関係あるねっていうところから、あ、差し押さえられましたっていう話になったら、これは総裁ができるんだなっていうことになりますよね。だから総裁の問題見てる時、多分その図の書き方の出来上がりの順番である程度答えは確定できるので、慣れればここは大したことはない話になりますので、しっかり判断できるようにしといてほしいなっていうのがあります。でね、間違えちゃいけないのは、 A からの総裁はじゃあできる？A からの総裁はどう転んでもダメですよ、これ。 A からの総裁はダメね。だって自動債権にあたる債権が差し押さえられてたら総裁できないっていう別のルールがあるから、だから A から総裁するのは自動債権が差し押さえられてるから、この下のケースでもそれから上のケースでもどっちでもダメなんですよね。あくまでも差し押さえられた債権が受け方債権になってるぞっていう人が総裁できるかどうかで結論が分かれるだけで、自動債権が差し押さえられちゃってる人はもう最初からこれは支払い禁止の効力がそこに及んでますので、ダメ、請求禁止の効力が及んでるからダメなのよ
ね、それも合わせて一応確認しといてください。それぞれバラバラに出てくる論点だけど、もう結局この図の中でまとめて考えた方が多分分かりやすいので、ね、そうすると混乱しなくて済むでしょっていう話なんです。2008年かなんかにわざわざ選択肢3つだけ載せた感じのね、問題で総裁の問題が出たことはあります。本試験でも出たことはありますけど、それきりですから。あとはなんだ、借金を取り立てに行って、ね、相手の家まで取り立てに来た人と口喧嘩になって、でとうとう向こうの人が頭に来て灰皿を投げたみたいな、で灰皿投げたら天井のシャンデリアにぶつかって全部壊れたっていう、そういうようなよく分かんない事例がありますよね。いつも言うんですけど、どの角度を向けて投げてんだろうっていうのがすごく疑問っていうね、話です。シャンデリアって上にありますから、灰皿をこうやってこういう感じで投げないと多分当たらないんですよね。角度的にのありえるのみたいな話をちょっと思ったりはするんだけど、あれ不法行為の総裁のところの話が記述で出てましたね。だそれきりなので、まあ、そういう意味では総裁のところは注意しておいた方が良いと思います。で一番大事なのは、これ本試験でも出てるけど、511条絡みだっていう、そこね。はい、33番、委任。うん、ちゃんとできましたよね。これはね、しっかりできとかないといけない。33の委任と34の事務管理は、これは結構共通性が高いですね。要はお願いされてるのが委任で、頼まれてないけど頑張るのが事務管理って話だから、お願いされて頑張るのと頼まれてないけど頑張るっていう、その2つのパターンなので、受任者の義務と事務管理者の義務は一緒なんですね。民法の645、646、647ってところに、後で見といてもらうといいけど、645、646、647に受任者の義務っていうのが条文で書かれてます。例えば報告義務、今回問題にも2番か、選択肢の2番で出ていた報告義務とか、それから、まあ、今回ここには出てないけれど、例えばお金を受け取ったら委任者に渡すっていうような646条の義務とか、受任者名義で契約した場合もそこで得た権利はちゃんと委任者に移転しろって話を要求してる。あと647は、使い込んだら利息つけて返してもらうぞ、賠償もしてもらうぞっていうのが647なんですね。この645、646、647は事務管理に準用されてるので、だからこの委任の条文しっかり見とくと、事務管理のところもしっかりできるようになりますから。で、過去の問題はわざわざこうやって2つには分けてこないので、過去2回出てる問題は委任と事務管理はワンセットで聞いてくるからね。だから選択肢によって委任だったり事務管理だったりっていう感じの事例問題だったり、1個の選択肢の中に委任と事務管理が入って5個選択肢が出てきたりっていう形で対比させる感じで聞いてきますから、何が準用されてるかまでちゃんと押さえとくっていうのはすごい大事。645、646、647以外だと、代弁済請求の650条2項ね、代弁済請求の650条2項っていうのも準用されてますね。なのでそのあたりがちゃんと分かってるかどうかっていうのはとても大事な話になるのかなということなんですね。例えば問題34の絵とか尾とか、問題34の絵とか尾は、これ委任の規定が準用されてること分かってるかなって問題ですから。に、なのでそのあたり、あとは650条2項の代弁済請求だね。それが試験的には大事ということになるかな。650条2項の代弁済請求なんて記述で出てもいいですよね。記述の問題で事例とともに出されても悪くないんじゃないかなと思いますので、まあ、そのあたりも含めてしっかり見ておいていただくといいかな。本当に1回勉強すればね、できるようになるから、この論点はやらないと損です。やっといたら絶対しっかり正解できるようになるような、すごく分かりやすいテーマなので、ぜひまずは本試験の問題でね、委任と事務管理比較している問題2問あるから、それを見るところから、見てない方はやっといてください。
はい、問題35が認知か。まあこれは条文知識ですね。条文知識なので、まあまあ、勉強するときに一緒に見て確認していただければそれでいいかなというような話になるかと思います。商法会社法ね、今回まあ随分難しいですね。難しいと思います。なのでなかなかそこまでできなかったって人も多いかもしれませんが、せっかく勉強したので37と38はこれは分かるようになってほしいな。会社法の場合まず設立なんですよね。設立手続きのところが試験ですごくよく出ているので、まず設立については分かるようになってほしいぞということなんですよ。例えば今回の問題の案みたいにね、問題の案のところに上がっているようにですね、発起人が2名以上あるときに1人が設立時発行株式のすべてを引き受け、他の人は引き受けないことができる。ダメね。発起人は最低1株でもいいから引き受けないとダメだってことになってるので、2人いるなら2人とも引き受けなきゃダメですね。発起設立とかに関係なくて、発起設立でも募集設立でもそうなんだけれど、まあ定款作って認証を受けて、で株式発行事項の内容を決めるっていうね、流れとしてまず定款を作る。で定款を作ったら交渉人の認証を受ける。で株式発行事項の決定をする。で ここまでは発起設立も募集設立も変わらないんですよ。ここから先分かれるってそういう話になるので、だから定款を作るっていうなら、例えば定款の中には絶対的記載事項っていうのがあったなとか、それから相対的記載事項っていうのもありましたね。相対的記載事項、これは別の言い方すると変態設立事項って言われるようなものがありましたね。現物出資とか、財産引き受けとかって言われるようなものです。このあたりの定款の記載事項というのも試験でよく出てる。それから、まあ、交渉人の認証を受けろはそれでいいんだけど、株式発行事項の決定みたいなもの、ただ要は発起人が何株引き受けていくらお金払い込むかとかね、あとは資本金いくらにするかとか、そのあたりを決めるっていう話になった時に一つ知っとくべきなのが、株式発行事項の決定はこういうような設立手続きの中で決めなければいけないことっていうのは、基本的には全員の同意が必要だって話になるんです。多数決とかではないんだね。発起人全員の同意で決めていくっていうことで、みんなが納得して決めていくってことが必要になってくるんだよって話になります。で発起人の出資じゃない、例えば現物出資と金銭による出資があったでしょう。現物出資は発起人しかできませんみたいな話もここに関わってくるんです。本試験の問題見てくると、設立の問題はここまでのところがすごくよく出てるの。もちろんここから先の話も出てる時はあるけど、ここまでが多分8割ぐらいなんですよ。
ここまでの内容で8割ぐらいで、残りの2割で、例えばもう最初から募集設立の話だけとかっていう場合もあるし、それから、まあ、責任追及の話が出ている時でもあります。あるけれど、まずはここまでがちゃんと分かっているかどうかっていうのがすごい大事なのね。だから、その意味では問題37番、例えばあの話っていうのは、これは発行事項の決定に関わる内容だったりもしますし、それからいいですね。とにかく設立の段階で設立に関わる事項について何か決めるっていう時は発起人全員の同意なんですよ。多数決じゃないんですよ。だから発行可能株式総数を決める時も、これもやっぱり発起人全員の同意って話になるんだということなんですね。だから今正しいということになります。払込金保管証明制度は募集設立の時だけですね。払い込む人がいっぱい出てくるから、だから銀行から保管証明を出させるの。発起設立は発起人しか払い込まないんだから、そんなの通帳のコピーでいいじゃないかって話になるので、払い込み金の保管証明なんていらないですよっていう話になるとか、まあ選択肢4番は役員の選任だけは確かに全員の同意ではないです。発行事項の決定に関わるところが全員の同意だっていう、そこの振り分けができているといいよねという話。まあ、おのところなんですが、設立時取締役の解任はもちろん会社成立までの間でもできる。これはちょっと細かい知識かもしれませんけれど、今回せっかく勉強してね、問題を解いたんであれば、会社法の勉強するときに、この発起設立のところというよりは、この先ほど言ったこの発起設立募集設立のところで共通する話っていうのをしっかり勉強しとくというのはとても大事なことだよっていうのをぜひ頭に入れといていただくといいかなと思います。はい、まあそんな感じだね。はい、というので今回ね、まあ点数はもういいですから、とりあえず、A ランクってついてる問題で、あとこの中でちょっと触れたような話で間違えてたものがあった場合には、それは普段の勉強の中に落とし込んで見直してってください。この模試だけを見直すってね、いうことはしないで、その自分が間違えた論点を自分の普段の勉強で学ぶときに一緒にこの問題引っ張り出してきて見るっていう、そういうような形で目を通しておいていただくといいかなということになりますか。はい、というので、時間が来ましたね。時間が来たのでこの辺りで終了ということにしておきたいと思います。ちょっと声がガラガラになっちゃってごめんなさい。第2回の同じイベントの時には多分元気だろうと思いますけれど、おそらく元気だろうと思います。はい、ということで体に気をつけてって、お前が言うなって言われそうですけど、体に気をつけてこれから先勉強を続けていってください。じゃあお疲れ様でした。